登った先の暗がり、星が綺麗に見えるって。さあ地べたに寝転んじゃうあたり、あ君らしいなって思ったり、時間を忘れて夢中になった赤信号は点滅してる。肌寒くなり始めた季節に僕らは初めて手をつないだ。二人の物語、したり、ブランコに乗り牛を眺めたり、押しボタン式の信号機をいつも